おはようございます。マリンです。今日はこのおむすびワンを使って毛玉そっくりのおむすびを作ってプレゼントしたいと思います。おいおい、食べたいか？あまり興味なさそうですでは開けます。1番、おにぎり型でおにぎりを握ります。で、これで潰す。おお。じゃーん。すごっ。そして海苔を置いて、これですね。全然違う。チーズを次は茶芝を作ろうと思います。茶芝じゃなくて白芝になりました。次こそ茶芝を作ろうと思います。眉毛だけチーズですね。今から茶色にします。どうですか？今から大量生産したいと思います。
これを毛玉に食べてもらおうと思います。はい、どうぞ。よし。おお。あれ？よっ。じー。というわけで今日は毛玉におむすびを喜んでもらいました。と、よいしょ。恥ずかしい。ごちそうさ